はい、こんにちは、やすさんです。こちらの動画では、リップルや SEC 関連の最新情報について共有の方をしていきたいと思います。海外の方から情報の方を精査してまとめておりますので、ぜひですね、最後までご視聴いただければと思います。はい、ではですね、早速解説の方を始めていきたいと思います。まずですね、XRP は明らかに有価証券ということで、この方ですね、フォロワー数72万人であるエンジェル投資家のジェイソンさんって方がですね、記事の方を引用しておりまして、このコメントをですね、されました。で、その記事の内容ですね、こちらになります。リップル社は米国証券取引委員会との法廷闘争が終わるまでに2億ドルを費やすだろうとブラッド・ガーリングハウス CEO は述べていますと。 SEC はリップル社ブラッド・ガーリングハウス CEO 共同創業者のクリス・ラーセン氏が XRP を最初に規制当局に登録せずに販売し、米国の証券法に違反したと非難していますと。ガーリングハウスは、ゲイリー・ゲンスラー会長と他の SEC 関係者が XRP が証券であるという規制当局の考えに矛盾する発言を、過去に行ったと述べていますということですね。で、この記事を引用して、このようにね、XRP は明らかに有価証券、リップル社が有価証券として登録し、ルールに従って行動すればコストはほとんどかからなかったはずだ。業界の誰もが一日中やっているようにということで、このコメントをされてですね、結構いろんな方、著名な方がですね、コメントのをされてます。まず、リップル社 CEO のブラッド・ガーリングハウス氏ですね。証券取引法を学んだのはいつですかと。これはあなたにとって恥ずかしいことですが、そして、米国にはデジタル資産を登録する枠組みはないため、これは笑えるほど間違っていますと。私たちはあなたが何も知らないことについて物議をかます発言や荒らしをすることには慣れていますと。で、これに対してですね、またコメントしておりまして、350のスタートアップに投資し、その多くが上場し、世界最大のエンジェル組合を結成し、証券法をその時に学んだと。で、これに対してですね、ソルジェリンクの CEO、ボブ・ラス CEO ですね、リップル社との SEC との戦いは XRP だけの問題ではなく、暗号業界全体の未来に関わる戦いであることを彼はおそらく理解していないでしょうと。明確なデジタル資産の枠組みの必要性は今までになく感じられているので、イノベーションを阻害するのではなく、イノベーションを促進することに集中しようじゃないかと。で、これに対してですね、集団訴訟のジョン・ディートさん、おなじみの弁護士ですね。リップル社が XRP を証券として販売したと主張することはある意味事実です。XRP が有価証券であるというのは別の話ですと。XRP 自体がね。で、XRP はただのソフトウェア内のプログラムコードですと。どのように登録するのでしょうと。それを有価証券として登録し、他の人たちと同じようにルールに従って行動すること。このコメントはね、イーサ、エイダ、アルゴ、XLM などの XLM などの他のね、暗号通貨はどこに登録したのでしょうかと。で、暗号通貨インフルエンサーのフーバーさんって方ですね。リップル社がそれを証券として登録するのにかかる費用はほとんどかからなかっただろう。業界の他の誰もが日常に、的に起こっているように XRP、このコメントに対してですね、何言ってんだと。誰が自社のトークンを SEC に登録したことがね、過去にあるんだということでね、強くコメントのをされてます。はい、そしてですね、続いて SEC 委員長ゲイリー・ゲンスラーの暗号規制に対する、私が全て自分だけがというアプローチは甚だ見当違いであるということで、またね、公聴会の方新しく開かれてですね、またテネシー州のですね、議会、第6区のですね、選出の連邦下院議員の、ジョン・ローズさんって方でコメント、ツイート論されてます。このようにね。で、今日の証言が同意してくれたのは嬉しい限りですと。で、続いてですね、こちらがね、結構でかいニュースになってくるかと思います。この方ですね、アメリカニュースチャンネルの FOX ビジネスのジャーナリストであるエネロア・テレットさんって方はですね、このね、書類の方ですね、引用して、コメントをしてくれてます。民主党委員会メンバーの間でメモが回覧されたと。このメモには暗号規制に関する SEC の全権限を指示すること。ほぼ全ての暗号が証券に該当するという主張。暗号の問題は曖昧さではなく大量のコンプライアンス違反であることなど、民主党がこだわるべき重要なメッセージが含まれていたということですね。書類の方、共有の方してくださいました。スクープですと。本日のデジタル資産規制に関するフィナンシャル委員会、下院農業委員会の公聴会に先立ち、民主党委員会メンバーの
の間で、メモが回覧されていましたと。このメモには暗号規制に関する SEC の全権を支持すること、ほぼ全ての暗号が証券に該当するという主張、暗号の問題は甘さではなく大量のコンプライアンス違反であること、民主党がこだわるべき重要なメッセージが含まれていると。またメッセージでは金融規制当局の予算削減を目指す共和党委員会は投資家保護に本腰を入れておらず、暗号化推進法案ではなく健全な債務上限法案の成立に注力するべきであると主張していますと。で、こちらがね、回覧されたメモになります。6つですね、共有のされてます。こちらの内容になります。共和党は暗号に関する CFTC 商品先物取引委員会の領域を確保することで市場に透明性を提供することに取り組んでいると主張していますが、同時に商品先物取引委員会の予算削減を提案することで同機関を弱体化させ、足かせにしようとしていますと。共和党は投資家と消費者の保護に本気でないことを証明していますと。委員会共和党は6月に暗号化推進法案を通過させようとしている。さてニュース速報ですが、我が国は早ければ6月にも債務不履行に迫ること、が決まっていますと。共和党の第一優先事項は手遅れになる前に経済的大惨事を避けるために、民主党と協力してクリーンな債務上限法案を可決することでなければなりませんと。で、暗号通貨じゃなくてそちらをね、優先してくださいと。で、共和党はバイデン政権、投資家 SEC その他の金融規制当局が議会に対してそのようなことを要求していないのにもかかわらず、暗号業界に全く新しい、法的枠組みを構築するデジタル資産法の、制定を党派を超えて追求することを決定したと。で、問題は曖昧性ではなく、既存の法律に対する大量のコンプライアンス違反であり、暗号企業を野放しにすることはできない。米国には何十年にもわたって金融システムの大規模なイノベーションを支えうまく機能してきた規制システムがありますと。暗号企業が、明確なルールを守らないからといって、守ろうとしないからといって新たな規制緩和の仕組みを考案することはできない。誰も戦わないなら縄張り争いなのか。SEC と商品先物取引委員会の両者は暗号資産が証券であるかどうかを判断する規制当局が SEC であるという事実で一致しており、 SEC はほぼ全ての暗号資産が証券であると明言していると。話は終わりですと。ゲンスラー議長のもと SEC は暗号犯罪者を追及し、投資家と消費者を被害から守るためにこれまでで最も強力な執行チームを構築してきたと。残念ながら委員会、共和党は方針を転換し SEC の手を縛ることを望んでいる。 SEC は引き続き米国の暗号市場の規制を主導しなければならず、議会は新たに、必要なリソースを提供するために、その役割を果たさなければなりませんということですね。で、これに対してですね、エレノラさんのね、ツイートの方で引用リツイートされてまして、暗号メタバース Web3.0、弁護士であるメタローマンさんって方はですね、またツイートのされてます。このメモ、エレノア・テレットが暴露、は、今日のデジタル資産に関する公聴会の前に民主党議員に配られたものですと。メモには SEC はほぼ全てのデジタル資産が証券であると明言している。話は終わりとあると。残念ながらゲイリー・ゲンスラーのご意見はこの話の終わりではありませんと。裁判所が最後の判断を下すことになりますと。そして裁判所は、流通市場で取引されているデジタル資産は証券ではないというはずだと。これで話の終わりであるということでコメントのされてます。はい、そしてですね、こちら米国の規制の麻痺は、雇用や、投資の損失という点で実際に、測定、可能な影響を及ぼしますということで、実際の米国会員の金融サービス委員会の共和党がですねツイートのされています。 SEC の規制による、執行体制はデジタル資産のエコシステムにおけるイノベーションを海外に押しやり、米国の競争力を脅かしていますと。共和党はデジタル資産に関する規定を明確にし、この技術とその可能性をここ米国で維持するつもりですと。で、これに対してですね、リップル社最高、公共政策顧問である、スーザン・フリードマンさんですね。暗号業界のプレイヤーはミカのおかげで、規則が明確なヨーロッパのような場所にすでに移住していますと。ミカというのはですね、暗号通貨のね、法律を明確にしようということで、欧州の方でね、可決された法案になります。で、このおかげで、米国のね、暗号業界のプレイヤーっていうのがそっちに移住していると。
で、米国の規制の雇用や雇用や投資の創出という点で実際に測定、可能な影響を及ぼしていますということで、だから今ね、この法案が可決したことで、米国のね、暗号企業っていうのがどんどんですね、欧州とかにね、出ていっちゃってるらしいんですね。だからこの規制がね、不明確なまま、米国がこのままいっちゃうと、暗号企業、ブロックチェーン業界ね、技術で、遅れを取るんではないかということでね、多くにね、懸念を持っている方がたくさんいます。だからね、外の方にどんどん出ていってしまう可能性があるんではないかということで、リップル社のね、スーザンさんがね、コメントをされてまして、今後ですね、だからリップルをね、米国以外で展開していく、可能性があるってことで、いろいろな方がね、コメントをされてますので、そちらに関してもですね、また情報の方を追っていきたいと思います。で、民主党の見解、共和党の見解ということで、いろいろあるかと思いますが、一番ね、裁判が、中ですので、今、略式判決ね、その判決がまだ下っておりませんので、今後ね、どうなるかっていうのはまたですね、情報の方を追っていきたいと思います。略式判決が出たらですね、もっとね、情報の方がたくさん出てくるかと思いますので、また引き続きですね、情報の方を追って配信の方していきたいと思います。で、僕の方はですね、一応、リップル関連、SEC 関連ですね、あと、フレアネットワークス、ソルデニック、コアリムですね、あと、イノシス、関連はですね、毎日海外の方から情報の方を精査してまとめております。できるだけ動画の方もですね、毎日配信できるように頑張っておりますので、よかったらまた別の動画も見ていただければと思います。また質問に関してもですね、受け付けておりますので、動画の概要欄、コメント欄の方に僕の公式 LINE のリンクの方ですね、貼っておきますので、何か気になる点とかですね、ご不明点等ございましたら、そちらからですね、ご連絡いただけましたら、僕の方でご対応させていただきますので、よろしくお願いいたします。はい、ここからはですね、宣伝になってしまいますが、限定公開安産流ハイブリッド資産運用ということで、今仮想通貨で2万円の元手に10ヶ月で500倍の1000万円突破、現在専門知識経験不要の不労所得スターシステムを開発して、月利 20% 以上で資産爆増中、0から30万円稼ぐ秘密の裏技、爆発的に増やす自動売買システム、500倍に資産を増やすとメソッドですね。こちら僕の公式 LINE の方に登録してくださった方に、漏れなく全て無料でプレゼントしております。動画のね、概要欄、コメント欄にも LINEの登録リンク追加しておりますし、あとはね、元記事の一番下スクロールしていただいて、プレゼントの受け取りですね、クリックしていただけますと、LINE の友達追加の画面に入りますので、そちらからね、登録してくださった方に全てね、漏れなく無料でプレゼントしておりますので、よかったらこの機会にね、お友達追加していただければと思います。あとはね、今回の動画の内容でね、ちょっとわからないところがあったとか、もうちょっと詳しく聞きたいとか、あとはね、仮想通貨全般の質問も受け付けておりますので、何か気になることとかね、聞きたいことございましたら LINE の方からお問い合わせいただければ僕の方からですね、すぐ返答の方させていただきますので、よろしかったら友達追加の方よろしくお願いいたします。はい、では長い間ご視聴いただきありがとうございました。